神戸空港へと向け最終の着陸態勢に入りました。シートベルトをお締めでしょうか。もう一度お確かめください。
はご着席のままお待ちください。これより先はすべての電子機器をご使用いただけます。なお、携帯電話などはマナーモードに設定の上、通話はお控えください。座席上の物入れを開ける際、手荷物が滑り出ることがございます。十分にお気をつけください。また、よく似たお手荷物の取り間違いにもご注意ください。今日もスカイマークをご利用いただきましてありがとうございました。